はい、どうもカッパ園長です。じゃあね、この動画ではちょっとなんだろう、鉄道の話かな。あんまりしたことないですけどね、別に僕電車が好きとか嫌いとかっていうのは特にないんですけど、まあでも何回か取り上げたことあったかな、この撮り鉄、あの鉄道好き、鉄道マニアの方って何種類か、まあね、なんかカテゴリーが分かれるっていう、そういう話は多分あなたも知ってると思うんですけど、その中のこの撮り鉄、まあ、結論から言うとはっきり言って邪魔ですよね。全員じゃないんでしょうけれども。でも結局ね、一部だろうが何だろうが、ね、我々からすれば、例えば普段この電車を利用してね、この通勤、通学に使ってる方からすれば、ね、こいつらがなんかこのね、ルールを破って、ね、なんか飛び出したりとかさ、ね、この軌道に侵入しちゃったりとかさ、危ねえ真似して、ね、緊急停止、ギーギーとかってなると、ダイヤ乱れるわけじゃないですか。ね、時間通り、ね、こっからここまで行けるだろうっていうね、そういうつもりでほら、ね、このなんかスケジュール組んだりしてる人たちにしてみればさ、いい迷惑なわけじゃん、実際。だからもう社会悪、ね、害悪って言っていいと思うんですよ、はっきり言って。だからこういう話するとね、いや、みんな一緒にしないでくださいよっていう声も当然出てくると思うけど、ね、いや、我々からすれば違いがわかんねえ。だってこの世の中的にさ、こういうのよくある話じゃん。ね、最初はもう普通にみんなね、自由に、特に何の制限も制約もなく自由に、みんながみんなでこの常識をわきまえて、ね、人に迷惑かけないように、ね、何も難しいことでも何でもないじゃないですか。でもそれをね、誰かが破る。ね、入っちゃいけないところに入っていく、ね、この私有地に、ね、勝手に乗り込んでってとかさ、ね、畑踏み荒らしたりなんかして、ね、車で入っていったらいけないところまで乗り込んでって、ね、農道を壊して荒らしてみたりとか、で何もこの、ね、責任も取らずバックれるとかさ、ね、でどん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 、ね、なんか新しく、ね、なんかルール破るたびに、どっかで誰かに迷惑かけるたびに、ね、それまではなかった何か制約、制限、ルールっていうのがどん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 追加してって、ね、最初はね、最初はみんな自由にのんびりね、楽しくやっていたのに、ね、時間が決められたり、ね、場所が決められたり、ね、なんかこのどんどん制約制限が追加されてって窮屈になっていくっていうのはどこにでもある話じゃないですか。ね、そもそも自分たちでね、ルールを守って楽しくね、誰にね、この周りに関係ない人に迷惑かけないようにっていうことができなかったから今このざまなんだろ。まあ、特にこのざまっていうほどざまにまだなってないらしいんですけども。いや、もうとっとと取り締まるべきだと思いますけどね、僕は。いや、純粋にね、鉄道ファンとして、ね、撮影を楽しんでる人だっているんでって。いや、知らねえよ、そんなもん。それを言うんだったら、じゃあ自分たちでどうにかね、できるうちに自分たちでどうにかすりゃよかったじゃん。でもできなかったから、どんどん取り締まりの対象になったりとかさ、ね、世間から白目で見られたり、煙たがられたりするんだろ。自業自得じゃねえかよ。ね、興味ない一般人からしたら区別なんかつかねえからよ、はっきり言って。でもね、例えば、ね、ある女性がこんなことなんかツイートしててね、面白いなと思って、あ、俺もそうだなって思いましたけど、ある女性が、これなんて読むんだろう。非常期、まあわかんない。まあある女性としときましょう。ツイッターユーザーでね。将来自分の息子がなったら嫌なものって、引きこもりとかニートとかより、撮り鉄、乗り鉄などの鉄道オタクだよなっていうふうに、そういう女性が現れて、で、その人のところにね、うわーって、ね、この鉄道ファン、ね、鉄道ファンっていうのは、もうはっきり言って迷惑な連中だから、まあある意味このテロリストとか活動家と同じだよな。ね、だって電車止めたり平気でするんだろ、ね、私有地に乗り込んでてなんか壊したりしてそのままバックれるんだろ、犯罪者じゃねえかよ普通に。これ逮捕者とか出てるんでしたっけ、あるいはもうなんかね、 JR ね、 JR 一部 JR 出禁とかさ、なんかこの私鉄なんか何々線にはもうこいつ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 乗れないとかさ、そういうなんかこの、犯罪者としてなんかしょっぴかれたやつとかいるんでしたっけ。そろそろなんかもう厳しく取り締まった方がいいよね。だからもう撮影するのはね、場所はここ。ね。で、まあ先着何人。まあ抽選でもいいですけど。ね。でもそういう風になって当然だと思いますけどね。
ね、だからもうはっきり言って邪魔だろ、だって。だって邪魔してるやつがいるじゃん。うん。ね、なんだっけな、なんかあの、電車をこの取ろうとしてたところに、ね、なんかよ、それをよく分かってなくて、なんかこの外国人の観光客だかなんだかがさ、チャリ越えて、ウェーってこの、このサムネのこの画像なんですけども、ね、そしたらこのなんかこの、撮り鉄どもがさ、邪魔だお前こらーみたいな感じでね、大騒ぎしたって、そういうニュース結構前でしたっけ、これね、あったじゃないですかね。僕から言わせれば、いやいやいや、騒いでるてめえらがそもそも邪魔だよ、ドアホーがって、そんなもんですよ、はっきり言って。うん、だから結局自分たちでね、ルールを守ってっていうね、そういう方向に行けなかったから、いや僕、うち、私はね、関係ないんでってね、関係なくねえよ、うんね、世の中的にそういうもんだと思いますよ。うん、いや僕はあのそういうことしてないんでとか、いやうちはあのそういうんじゃないんでって、うん、ね、一緒、うん、変わんないんで。だってそうやってルールとかなんかそういうこの型にはまね、どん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 このね、うん、首締まっていくっていうのは、だって世の中の世の常じゃん、そういうもんなんで、うん、ね、嫌だったら最初からね、うん、法律破ったりとかさ、他人に迷惑かけたりする、ね、そういうことしない、そういうことするやつが出ないように、ね、すりゃよかったじゃん。うん。関係ねえじゃねえよ。うん、はっきり言って。で、まあ、いろんなね、ルール守ってる人も、ルールね、この守らず逸脱しているね、常軌を逸した人もね、うん、まあ、いろいろいらっしゃるとは思いますよ。ね、うん。100% 全員がね、気違いとは、それはさすがに僕もそんなことは言ってないです。ね。ただ、まあ、やっぱりこの例えばですよ、ね、鉄道会社、どこかな、会津鉄道さん、まあ、公式アカウント、ね、撮り鉄の犯罪行為に、まあ、警告っていうことで、まあ、やっぱり取り締まりに動きますよね、うん、だって懲りないじゃん、ね、うん、で不法侵入が犯罪だと、ね、注意を促す、まだ全然、ね、甘いと思いますよ、うん、だからこうやってね、ゆるーく、ね、そろそろもうお前らいい加減にした方がいいですよって、ね、うん。って言われているうちに、ね、お前たちがそもそも何とかしなきゃいけないことだよ。でも結局懲りずに我先に、ね、もっと前、もっと近くでっつって、ね、ぐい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 来てるアホが、ね、普通に全国各地でなんかイベントがやるたびに、ね、湧いてくるんだろ、うん、まあそれはいつかどっかで、はい、ダメ、もうなんか撮影禁止ってされてもしょうがないよね、うん、だからあれだよね、うん、その一部のなんかね、おかしな人たちだけを見て、ね、全体をね、私たちは違うんです、僕と一緒にしないでくださいっていうのは、その言い草がね、もうダメですよね、はっきり言って。だからもう半島、だからあいつらとね、この本国とね、日本国内にいるあいつらとの関係、言い草とよく似てますよ。うん。ね、ただこの学校、ね、このガキを使ってこの学校を理由にね、この日本にたかろうとしているやから、ね、実態は、ね、反日活動家ども、ね、その養成所、ね、でこのなんか本国がミサイル撃ち込んできてくることとか、この拉致被害に関しては、ね、いや我々は関係ないんで違いますんでっつって、ね、日本にたかろうとする、うん、何言ってんだよ、ふざけんなよと、よく似てるじゃないですか、うんね、例えばこのなんか南側にしてもそうですよね、うん、差別だキャベツだって騒いでおいて、ね、うん、ね、自分たちがね、いや、なんか一部のね、常軌を逸した、ね、その活動家なんかと一緒にしないでください。とか言いながら、ね、うん。でもやっぱりこの、あの本国の、ね、日本に対するこの数々の暴言とかさ、ね、うん。まあ、実際にこのなんか行動もね、取ってるわけじゃないですか、反日活動を。うん。全部つながってるのはもうバレてるから、今更別に不思議でもなんでもないですけど、うん。よく似てますよね。うん。しらを切るっていうかさ。うん。関係なくねえよと。うん。そうじゃねえっつんだったら、ね、うん。お前らがそもそも、ね、一人一人が、うん。なえり正すじゃないけどさ。うん。ルール守っときゃよかったのにって。でもなんかこの被害者面で、ね、この権利を主張するみたいな。まんまあいつらと一緒じゃねえかよ。ってことは何？やっぱりお前らもそいつらと一緒かっていう判断せざるを得ないよね。まあ僕の中ではですけど、他の人たちはどうか知らないですけどね。うん。いやもう取り締まりの対象にすべきですね。うん。邪魔だろだって普通に。
交通手段として、ね、電車を利用している一般のお客さんにしてみればただ邪魔ですよね。うん、まあ、これはなかなかいろいろね、いろんな見解というかね、捉え方があると思うんで、うん、僕はそう思いますけどもね、うん、だから全員がちゃんとマナールール守っとけばよかったんだよ。でも守んなかったじゃんね。じゃあだんだん厳しくなされてもしょうがないよね。うん、今回は以上されてございました。ではまたごきげんよう。